gumdrops and gravy and all that. All that good stuff. ルシード、高校生の寄り道の定番といえば。Seeing as how this is based off Japan, we can go to a cafe. 毎日カフェばっかり行くと思うの？ついてきて。ルシード、行こう。Me personally, I just go home. I mean, it's both an XL combo. What you mean you order? Mew はダブルチーズバーガーの M セット。私はエビフィレバーガーのサイドサラダセット。From the value menu. 100円のフィッシュバーガーと水だけよ。Now why gotta get the short end of the stick here? そうなんだ。What if I wanted to eat good, huh?Whoa, show. Lucido, tamanegi na no? Ningen minna tamanegi na no yo. Tatoeba, Lucido tte namae ga kakareta kawa o ichimai hagashimashou. Oh, it's back to the Gamma way.Is she asking who I'm aligning with? Right now, it's mostly the Go Home Club. It's mostly the Go Home Club. Mostly.Why are we getting philosophical right now? 自分が玉ねぎみたいに消えてなくなっちゃったでしょ? I didn't know we was talking about Shrek, bro. With the layers and onions. あ、本当だ。ルシード、私が消えちゃったよ。それでも自分は自分だと言え。My fault, gang. My fault. キレた。あなたって何も考えてないアホか。よっぽど強いんだ。I didn't realize you wanted to follow the act so badly. My fault, gang.
That was the first time she showed actual anger. That got me a little shook. って何なんだろう。どこから来て、どこへ行くんだろう。She's trying to say she's hollow inside?I didn't even get to dive in, but we're just black now. Do you want to talk about that? No? Okay, Thorn. Okay. You got it, man.She don't like fire, right? She got triggered from that. Lucido, 脅かさないで。ダメだよ、口なし。火なんて見たらまた気分が悪くなっちゃう。それでも慣れなきゃいけない。誕生会で分かったと思うけど、私の本当の家族はメビウスにはいない。6年前、私が中学の修学旅行で留守にしたよ。家に放火されて。So it wasn't family issues. 父母も死んだんだ。Parents just died. 姉も全身に火傷を負って、間もなく死んだ。私は姉が帰宅の際、ようやく面会を許されたけど。Your whole family died. 姉の姿を一目見て、過呼吸で倒れて、見取ることもできなかった。声が出せなくなったのはそれからだ。火を見たり、物が燃える匂いを嗅ぐと発作が起きるようになったのも。So that's what the mask is for.Gas mask. まだだ。でも必ずこの手で犯人に罪を償わせる。吐き出したら少し楽になった。他の連中には黙っておいて。口なし、かわいそう。Damn.Everybody got problems. Daijoubu. Lucido nara shinyou dekiru. Toshokan e lagard gari ni itta toki, Miwasaka Eiji tachi to microfilm etsuran shitsu de atta no o oboeteru?Yeah. 後からやつが見ていた新聞記事の内容が気になって、ミュウに図書館のデータログを調べた。昔の新聞記事が読めちゃったこと自体バグなんだけどね。はい、あの人が見てたのはこの記事だよ。アイドルグループうずめ隊のイベントで
金属バットを振り回し、It's Lincoln. Yup. 殺人未遂などの罪に問われていた無職男性の裁判員裁判で、メガリ地裁は昨日、心神喪失により無罪の判決を言い渡した。ごめん。ファンと触れ合う場でそんなことが起きるなんて、ひどすぎるよ。他人の人生をめちゃくちゃにしておいて、こいつは法に守られるのか。Yup, and he's actually here. He's actually here. You brought him here, you. You brought him here, Mew. この事件を知ってるのか？そうか。私は犯人の名前までは覚えていなかったけど、当時大きく報道されたからな。7年前か。And 6 years ago, the arson happened. What you thinking about? How are you gonna be with Saga Link? Cause apparently he's a lawyer. And I still don't trust that. I still don't believe him. Anyway...Back we go. Oh, dang. Osokatta na.My fault again. なあ、お前本当に図書館にいたのか。やっぱ一人だけサボってたんだろ。You're getting suspicious of me? Uh-oh. 誰もお前の姿見てないんだぜ。おかしいだろうよ。I was there. Not in the same form, but I was there.とか無事だったんだし、もういいじゃないですか。こういう雰囲気良くないと思います。He's starting to get suspicious of me. そうだな、あんまり仲間を疑うもんじゃない。ゴシッパーでイケピーってドールピーが告知してるよ。イケピー告知したらゲリラライブって言わないよ。イケピーですか。その人オスティナートの学士ですよ。Is that the dude? だとしたら What up?その告知は僕たちをおびき出すための罠じゃないのか。違うと思いますよ。その人、自分をアピールするのが好きなんです。だいぶ痛い人なんで、覚悟してください。わざわざミュウがどこにいるかを教えてくれるとは。よし、それじゃあゲリラライブにみんなで飛び入り参加しちゃって。I mean, how can we really go on secret? Everybody knows who we are.Ain't no secrets, man.
Oh no, this is a different dude. クラスメートだったな。そんな身近に学士がいるとはな。道理で少年通りの居場所を知っていたわけだ。ねえ、あの格好変じゃない？鈴乃ちゃんはああいうのあり？ What is that? Hey, Mew, what is that? ダメだこいつ。安全に行っちゃってるぜ。ミュの様子も少しおかしいというか異様なライブですね。ミュ、残念だけどここでお別れの時間なの。最後まで聞いてくれてありがとう。それじゃバイバイ、またね。じゃあな、みんな次のライブでも最高に盛り上がろうぜ。ライブが終わりみたいだぞ。急いで追いかけちゃって。放っておいたらミュウが大変なことになっちゃう。大変なこと？このまま負の感情にさらされ続けたらおかしくなっちゃうよ。シュガーさん。 わかんないけど、ミュウにライブをさせる。帰る方法を聞き出す前にどうにかならねば困るな。Let's do it then。とにかくあと追いましょう。ミュウの行き先だけ待っといて。今のライブの話題がひっきりなしに流れてるし、私にかかれば余裕だよ。 He's still holding that phone weirdly. 情報。あった。イケピーのファンの書き込みで、この後はパピコに行くんだって。スイートピーがいた場所ですね。私たちのパピコ。
We're going to, oh, we're going to that, the new area. Biko, kizukarete ta ka? Atarimae daro. Baka ni sunna. Koike, omae ga ostinato no gakushi datta to wa na. Minesawa Izuru. Omae mo kitakubu ni haitta no ka? Doko made mo ki ni kuwanai yatsu da na. Miu ga issho no hazu da. Doko ni iru? 駅前から追ってきたんだ。一緒にいるのは分かってんだぞ。へえ、さっきのライブにいたのか。どうだったよ皆さん。俺の人気にビビったろ。お前がどんだけ顔に自信があるか知らねえが、俺はお前より性根も腐って、なければお前よりはるかに持ってるからな。さあ、マミロ。Do you really? 伊豆先輩より自分の方がすごいってことじゃないですかね。どう見ても人気だったのはミュウですけど。かなり恨まれてるらしいな。あいつに何かしたのか。いや。それから帰宅部、お前らだよ。そいつの透かした顔を見ないで済むように少年通りのことを教えたのに、余計なことしやがって。 お前もこの顔がそんなに気に入らないのか。それとも欲しいのか。うん。欲しければいつでもくれてやる。お前の顔と交換させてやるから、ミュウに合わせろ。うわ、すんごいセリフ。普通自分の顔交換してやるなんて言わねえよな。こいつら顔に対してなんかあんのか。 にしやがって。お前のそういう無神経な態度が気に入らねえんだよ。無神経だと。ミュウに会いたきゃ自力で来てみやがれ。お前に傷つけられた人間の恨みを思い知らせてやる。 Who did he hurt? デジヘッドです。おい待てよ。くそ、邪魔すんな。 ひとまずこいつらをなんとかするぞ。さて始めるか。全力で行くぞ。They trash. Ain't no reason to wear. They trash. Come on now. はなしだ。いずる助かったよ。大したことはしていない。やろ、逃げられた。自力で会いに来いとのことだ。行こうか。でもなんであそこまでいずる先輩に突っかかるんだろうね。本当に何もしてないの。身に覚えがない。 You're just jealous of you. Dose, Hana から 覚える気ないんでしょ? Mama! Sa, Zubat, oikakete! Pashito, tsukamaichatte! Before we do that, I have this. Oh, wait. This to do. Food court. Let me do this real quick. A little bossy boss here. Little bossy boss.
Little bossy boss. さて、皆様、あまり突っ込みすぎんなよ。行くぞ。行くぞ。 全力で行くぞ。 全力で行くぞ。 Golly, 68. Hold on. What are these breaks from the audio?
Oh, the song changed now. Well, let's hear it. Naruko, are you ready? Sound like an anime show. And we really a gang. Sweet Pea のことを思い出しますね。あんなに可愛いのに本当は男の人なんだよね。やめて二人とも思い出したくもない。けどよ、もっとインパクトのあったやつらがいただろう。俺はあっちを思い出すぜ。フラワープリンセスさんたちのことですか。そうそう。でかくて存在感バリバリの。ほら、ちょうど向こうにいるあんな感じのやつらでさ。Oh, Lady Leggy has no. いたわよ。イーゼル様。いやー、待って。あんな感じも何も、本当にフラワープリンセスじゃねえか。峰沢のこと呼んでるぞ。僕の方は特に彼女らに用はないが。It's because you're a pretty boy, bro. でも何か様子がおかしいですよ。デジヘッド化しちゃってるみたい。とにかく力ずくで止めましょう。このままじゃ引き殺されかねないです。That's so mean. ショーゴ、準備はいいか。ああ。帰宅部活動開始とするか。
限はなしだ。They weren't really. けどこれで洗脳が解けて。いずれ様。負のエネルギーが無尽蔵に彼女らに供給され続けているみたい。That's what that ball was. She was gathering. 調達してもきりがないよこりゃ。まいっちゃいますね。It's being used for this. つまりは逃げるしかないじゃないですか。じゃあ逃げましょう。ゾンビかよ。怖え。Man, it's a shame I already explored this area. I didn't think we would actually be coming back here.やり過ごせましたね。試着室にみんなで入るなんてむちゃくちゃだ。ブー圧死するかと思った。アリア、お前隠れてる時に俺の顔を蹴っ飛ばしただろ。わざとじゃないってば。狭かったんだからしょうがないの。ふぅ、苦しかったですね。Did y'all forget that was nine of y'all? Why would y'all all go in the dressing in the fitting room? Kesuke-kun, 上に乗っかっちゃってごめんね。
や珍しい。峰沢君、今笑ったかね。That's a surprise。いや、先を急ごう。よーし、ミュー目指してゴーゴー。 I'm surprised Ayana didn't make a comment. Oh, it's a bunch of zeros, hold on.Save real quick. Oh, this treasure that I haven't gotten. It's a surprise. Naruto, ready? Are you?スマホの充電も万端だよ。全力で行くぞ。ここで立ち止まるわけにはいかないんだ。
Oh, that's right. I didn't do this because there was so many of y'all down here. First things first.手加減はなしだ。 よし、先に進もう。 Shouldn't be too bad. Hitakubu Katsudo Kaishi to Suka. Thank you.
手加減はなしだ。準備 OK。 これで最後だ。次もこの調子で行こう。
な、なんか聞こえねえか。地響きっていうか。They doing them so dirty。これって、もし。They doing them so dirty, bro 。また前みたいにどこか隠れる場所は。私に考えがあります。みんなこっちに来てください。ベッ、あれ、イズル様が見たらないの。また見失っちゃった。スリルが半端ねえな。なんとかなるもんだな。さっきから何してるんですか？うっせえ、なんでもねえよ。あれ、嘘、イズル様。A different vibe than usual. もう一のイケメン、ちょっとした有名人ですね。学校の女子たちはイケピーとイズル先輩とで派閥があるらしいですよ。ま、圧倒的にイズル先輩が多数派なようですが。わ、私は断然イズル様派です。イケピー様、イケピー派なんかじゃないです。はい。You just called him summoner. 別にここにいるのはメンズフィストに張り込んでイケピンに会おうとしたとかそんなんじゃないです。なんだよそのメンズフィストってのは。このビルにあるストリートファッションのお店です。イケピン様、イケピンの行きつけのお店なんですよ。イケピン行きつけのお店ですか。行ってみる価値はありそうですね。あのひどいステージ衣装もそこで買ったのかしら。イズル様とこんな形で会えるなんて。あとで一緒に写真撮ってもらってもいいですか。ダメだ。そっけない感じもかっこいいです。たく、女ってのはよくわかんねえな。じゃあメンズフィストって店に行ってみようぜ。さあ始めよう。手加減はなしだ。これはどうだ。こいつでラスト。ショーゴ、無事か。ああ、大したことねえよ。
気がありすぎるっていうのも考えものですね。もう峰沢を生贄にして逃げた方が早いんじゃねえのか。それは困るな。隠れられそうな場所もないです。残された選択肢は一つね。みんな全力で逃げて。Are they not actually chasing us? Yeah, it'd be cool.Just a lot of, yeah, it's just a lot of y'all again. Koteno-san, kiyotsukete. Ora, arigato. Yasashii no ne. Umaku itta na, Naruko. Douga totte okeba yokatta.さて、始めるか。全力で行くぞ。行くぜ。加減はなしだ。
逃げねえとプチッと引かれちまうぞ。そんなの嫌です。うっせ。みんなストップだ。おひび、ニゼル様どこ。まずいですね。前からもフラワープリンセスが来てますよ。How did you get ahead of us?ここは俺に任せろ。実はいい考えがあるんだよ。What's your idea, bro? 却下。なんでだよ。俺が考えた超必殺作戦だぞ。全く信用はならんが、このままじゃ見つかるだけだ。とりあえずやってみろ。よっしゃ。鈴な、耳貸せ。それを言うんですか。わかりました。皆さん、地下1階食品売り場でスイーツ食べ放題が始まりますよ。 OK, W play, actually?Credit. なんでだよ。あ、珍しいな、お前が笑うなんて。He's opening up a little bit. 笑ってる？僕が。今笑ってただろ。そうか。あまりこんな風にみんなで大騒ぎした経験がなかったからかな。全力疾走したのも久しぶりだ。こんな状況でのんきなやつだな、お前。イケメンが笑うと絵になるよね。もしかしてすっごいシャッターチャンスだった？お前ら何してんだよ。俺様の策で時間稼げたんだから、今のうちに進もうぜ。I'll give you props, bro. Good job. Let me play. There's two treasures there. Let me go grab them. なしだ。よし、先に進もう。That wasn't it. 気を引き締めていきなよ、キモチビッチョ。キモくねっつってんだろ。
悪かったわね。Wasn't it either? Gotta be this bunch right here. It's this bunch right here.手加減はなしだ。手加減はなしだ。手加減はなしだ。Oh no, hold on. なしだ。ここまでか。行くわよ。Thank you.
してやろうかな。チャンス到来。I'm surprised the other enemy didn't join in.始めるとしようか。手加減はなしだ。So there's a limit how many enemies can join in the battle. Can't be six enemies. I'm just guessing it's six.行きつけのお店ですか。はあ、見事に好みじゃない。本人はいそうか。いないようだな。いたとしたら、さっきみたいなファンの子が押し寄せているだろうしね。他を探しますか。ちょっと待って。イケピーの情報が何かあるかもしれないよ。部長どうする？あんまりのんびりもしていられないと思うけど。さすが部長。ちゃちゃっと調べてくるから待ってて。じゃあ俺らはここで見張ってっから手短に頼むぜ。了解。あっと驚く特ダネを探してきちゃうよ。お待たせ。どうだった？本当に特ダネ見つけてきちゃった。Really now? じゃーん。小池智也って名前の履歴書データ。これってイケピーのことだよ。Resume data。履歴書？あいつ現実じゃここの店員だったってことか。ああ、現実のデータが。ファイアウォールをすり抜けたんだね。タメビウスは現実の雅氏のコピーだから、現実のデジタルデータもそっくりそのまま拝借してるんよ。It's a replica of Miyabi in the world. 私もミュウもそれこそネットの中の情報だからね。現実に飛び出して調べるわけにもいかないでしょ。なるほどな。デジタルデータがあるものは丸ごとコピーして、都合が悪いものはファイアーオールで蓋したわけか。やつはこんな顔だったか。この写真はどう見ても別人だ。本当ですね。スイートピーさんのように現実と姿が違うんでしょうか。あいつやけに顔にこだわってたし、そういうのもないの。それにしても
こりゃ確かに全然顔が違うな。雰囲気イケメンっていうか、今の姿と比べるとかなり残念な感じはしちゃいますね。他にも営業成績のデータもあったけど、ずっと最下位だね。峰沢君への対抗意識とか、あのプライドの高そうな振る舞いとか。あの、もうやめませんか？個人情報ですし。そうだな、非常事態とはいえさすがに後ろめたい。了解了解。とりあえずこの履歴書は確保したくね。結局居場所に関する情報はなしか。今まで通りに探すしかないな。みんな頑張っちゃって、ミュウはすぐそこにいるはずだから。Zoom out like that. I gotta fight the bottom here. Kodono-san, fighting 姿もまたお美しい。ちょっと集中できないからやめてよ。加減はなしだ。手加減はなしだ。
力で行くぞ。That'll take too long. アリア、どうだった？61. なかなか手強そうだね。全力で行くぞ。よっしゃ、任せろ。声で泣いてくれよ。しびれさせてあげる。チャンス到来。Hey, that combo is extended now.
声で泣いてくれよ。どこまで耐えられるか。ぶっ飛ばしてやる。声で泣いてくれよ。Thank you.
い確定おめでとう。罰するのはもちろん僕だ。よっしゃ任せろ。いい声で泣いてくれよ。チャンス到来。いい声で泣いてくれよ。お疲れ様、リワサカ先輩。君こそご苦労様。All right, let me go to the bathroom real quick. I'll be back.
I'm back. Alright, what team do I want to go with here? The fact that AG and Ayana are right next to each other, I can't rock with that actually. Easy, you gotta be on the team too. この場所、今までと少し雰囲気が。あ、いた！あそこ、あそこ！どうだった？俺のゲリラライブ、楽しんでくれた？One fleek. I haven't heard that in years. Mana, street が俺にささやくのさ。お前は持ってる。残酷なまでにビッグ。それが俺のデスティニーってね。かっこいい。うん、めっちゃイケですよ。おお、すごいね。イケピー大人気。みんな楽しそうで、私も嬉しいよ。イケピーにミュウもいる。ようやく会えたな。HL 周りの女たちはイケピーの追っかけか。ミュウに話しつける前に穏便に追い払わねえといけねえな。ええ、そうね。それにしてもイケピーのファンか。You still on that? あのファッションありなのかしら。顔しか見てないんじゃない？でももしさっきの履歴書で見た写真がイケピーの現実での姿だとしたら、今の状況はかなり痛いですよ。ねえ。Oh, he ugly, ugly. なるほどなるほど。じゃあ本当かどうか確認しないとね。小太郎先輩。ん？あ、そうだな。あれが本当ならあの姉ちゃんたち騙されてることになるもんな。おい、お前ら何考えてんだ。まあまあ見ててください。きっとこれで人払いできますよ。次のライブもまた見に来てくれよな。場所と時間は後で教えるから。嬉しい。絶対に行きます。アリア、ミュウ。おい、あんたたち騙されてるぜ。そいつ本当はイケメンなんかじゃねえぞ。お前ら、あの肉の嵐をかいくぐってきやがったのか。何言っちゃってんの？イケピー様がかっこいいから嫉妬しているんでしょ。ほほ、これ見てもまだそんなこと言えるかな。
イケピの本当の顔なんだな。え、誰これ、全然違うじゃん。もしかして、うん、整形ガリン。その写真どこで。メンズフィストって店でだよ。お前本当はあそこの店員なんだろ。成績はドベらしいけどな。姉ちゃんたちもこれで分かったろ。今のこいつの姿は偽物で騙されてんだよ。何それ、詐欺じゃん。うわ最低。ミネサワ、お前の差し金か。違う。騙されてました。助けてください。あっさりと乗り換えたわね。ちょっとかわいそうな気もしますね。くそ、どこまでも俺の邪魔をしやがる。お前さえいなけりゃ。イケメンでいいとこのボンボンで何の苦労もしたことないお前には俺の気持ちはわからねえだろうよ。ねえねえ、みんなどうしちゃったの。喧嘩はよくないよ。もうアリア、どうしてこんなことするの。イケピーの夢を壊さないで。私がやったわけじゃないけど、現実で解決しないと何もならないよ。ミュウ、ミュウ逃げろ。でもこれで分かったろ、ソーンが正しいんだ。こいつらは他人の夢を土足で踏みにじり、メビウスに災いをもたらすローグだ。のさばらせておいちゃいけねえんだよ。メビウスのために行け、ミュウ。うん、でも喧嘩しちゃダメだからね。そんな言うな。小池、お前は勘違いしてる。僕もこの世界に呼ばれた人間だ。お前と同じだ。俺と同じだと、バカにすんのも大概にしとけよ。チヤホヤされてばっかだ。ブサメンだの底辺だの指さされたり、女に振られまくったことなんてねえだろうが。俺だって顔さえよきゃ、せめて顔さえよきゃ、もっとマシな人生歩けたんだ。顔、またそれか。お前には悪いが、僕はこんなものなければと常に祈っていたよ。そういうことをしれっと言うのが無神経なんだよ。メビウスからは絶対に出さねえ。ここでおとなしく潰されろ。 No wonder he has a mask on when he has the Mizu's in the catharsis effect.俺たち吐き溜めの底辺でも夢に浸れるのがメビウスだ。潰させやしねえ。それが俺のジャスティス。あんたが何に怒っているのかわからない。僕が相手をしますよ。加減はしない。生まれた
ない。全力で行くぞ。You got beat badly. We didn't even get a chance to fight, really. Shame you couldn't pull it off. And everybody should. Yes, Sakini Sismo. Sixa. Or a meat, I not to hang. You may be a gene tenokayo. Sekka, maybe you said ten years ago. Nam de Oma meat, I know that's Kaki.何も悪くない。あんたは十分かっこいいよ。何？バカにしやがって。自分の意志で働いて自分で食ってる親のすねかじってるだけのやつよりよほどマシだ。僕はあんたが羨ましい。アリア、現実の僕の顔を見せてやることってできるか？多分少しの間だけならできると思うよ。それでいい。やってくれ。なんなんだよ。これを見ればあんたの方がマシだってわかるさ。行くよ。お前、その顔。なんでだよ。そんなんじゃ、お前こそメビウスにいた方がいいんじゃねえのかよ。それじゃダメなんだ。これがないと、僕じゃなくなってしまう。だから僕は、現実に帰るんだ。ミウがどこに逃げたのかわからないか？こっからだとよく見えなかったな。ミネサーも現実だと違う顔だってことか？どんな顔なのか見たい。詮索はやめとけ。知られたくないことなんざ俺たちだっていくらでもあんだろ。
シャドウナイフのところじゃねえかな。シャドウナイフ？どこにいるんだ？工事中のランドマークタワーだよ。街が一望できて気に入ってるって言ってた。それにシャドウナイフはミュウの護衛役みたいなもんだ。身を隠すとしたらあいつのとこに違いねえ。あそこか。現実だととっくに完成してたわよね。そうです。なぜかメビウスでは工事中のままなんですよね。That's important to you, huh? Landmark Tower, ne? Sa, Miu, oikake yo. Ima nara mada maniyau. Koike, arigato. No. Oh. Nande, aitsu.どうしたの？いや、まあ、なんだ。なんだよ、はっきりしねえな。言えよ。ああ、その工事現場とやらに行ってみる前に、例の待ち伏せ作戦をやってみないか。今さら何言ってんだよ。このままランドマークタワーに行けばいいだろう。本当にミュウがいるかは分からんぞ。待ち伏せすれば今のところはミュウは必ずルシードとかいう透明人間と一緒に現れてるだろう。それで気が済むならいいんじゃない？確かに、正吾先輩が言うことも一理ありますね。そうだろう、な。なんか必死すぎ。You do seem desperate. そんなことねえよ。ここじゃあれだし、ひとまず部室に戻ろう。な。Whatever you say, Shogo. Seems like something's going on with you, Birdie. Oh, I can't save no more. All the slots taken up.
ち伏せですか。どこでやりますか。Oh, we do it again. 学校も温泉も図書館もやったし、同じところじゃ芸がないな。人も大勢来るし、遊園地なんかどうだ。またそこへ行くの？いや、どこでもいいんだ。うん、どこでもいいぞ。もう、あそこでいいわよ。すまん。じゃあ今度はこれで行ってみよう。遊園地でデジヘッド狩りをしちゃうよと。半分けはどうします。ミネサワ、俺と行こう。お前は余計なこと言わないし。 I wonder if somebody's gonna try and join me。 いいだろう。岩坂、一緒に行こうぜ。お前見張ってないといろいろ危ねえからな。我慢が、足は引っ張ってくれるなよ。琴の先輩、お願いします。いいわよ。じゃあ、ミフエちゃん、一緒しよう。私は彩菜先輩とですね。鈴菜ちゃん、男がいたら大声で追っ払って。そんな兵器みたいに。決まったね。遊園地出発しちゃって。分かってるわね。Oh my gosh, bro. All these again. Oh, we can continue with Ayana. Oh boy. It's too many characters in here, bro. Oh, that's right, she caught us to the roof. Ayana, doko kana? Buchan, Aria, kochi kochi. Ita! Oh, my heart, bro. Waza waza yobi dashite gomen ne. Minna no mae datto nanka derekusaku te sa. Hai, kore akete mite.部長が貸してくれたハンカチで思いっきり鼻噛んじゃったから、遠慮なく受け取って。代わりに部長のハンカチは私がもらっとくね。ああ、お、おめん、違うから。部長が私の涙と鼻水のついたハンカチ持ってるの気持ち悪いだけだから、それだけだから。ヒヒ、あやなってば、なんとなく雰囲気が柔らかくなったみたい。これなら。One more? Like I said last time, she's actually a sweetheart.That trauma, though, that was some serious trauma. Kinoh, 2 meters まで近づくことに成功した。快挙と言っても過言じゃないよ。2 yards. そうだ。
に嫌な思いをさせられたからって全ての男を憎んで怖がるのは間違いだってこと、私ようやく実感として納得できたみたい。決まりの受験のことずっと忘れることはできないと思う。田所のこともその周辺の奴らのことも許せない。I wouldn't forgive him either. 私は生きてるから。人類の半分が男なのが現実なんだから。目を背けてはいられないよね。部長、アリア、本当にありがとね。これなら現実へ戻っても、ちゃんとお父さんと向き合えると思う。和解できたらその調子でボーイフレンドも探しちゃって。無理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 、まだ男が嫌いなことに変わりはないもん。無理か、流れでいけると思ったのに。うん、でもちょっと待ってね。ほら部長ならこの通り1メートルくらいは平気。おお、だからボーイフレンドの件もさ。えいよ、まあ部長が男代表として10年くらいリハビリに付き合ってくれる10 years 可能性はあるかも。シュー、結果出るまで長。 That is a long time.But hey, hey man, W.I.I. She's the W.She's 27? I guess that makes sense, yeah. Damn, she's 27. I was not expecting that. Oh, 部長。琴乃、大丈夫？あの友達のこと、なんかわかった？それが、まだ何も。結局。高校に誘ってきたあの子が手紙を起こしてたストーカーだったのかな。多分ね。あれから手紙も来てないわ。ワイヤーで連絡したけど、
ブロックされてるみたい。既読もつかないし通話もできないの。あの子、琴乃のお母さんのこと知ってるみたいだったけど、現実からの知り合い？わからない。あの子と知り合ったのはメビウスに来てからよ。だけど向こうは現実の私のことも母のこともタッカのことも知ってる。一体誰なの？そっか、メビウスに来て見た目が変わっちゃう人も多いから。で、Who is this? ずっと気になってたんだけど、タッカンって？部長、この件はもう忘れましょう。え？急にどうしちゃったんだってば。あの子の正体を知るのが怖いの。Nah, you gotta figure out who that is. そうだよ、琴乃。このまま。ああ、もう、うるさいな。お。嫌なんだってば。このことに他人が踏み込んでくるのも、それで幻滅されるのも。あの人が言ってた通り、私は許されないことをしたんだもの。部長だって事情が分かれば私を軽蔑するわ。 I'll be the judge of that. Tell me the story. 分かってよ。Nah, tell me the story.What did you do, Missy? 本当、バカね。いいわ、もうどうでもいい。タックンは、oh. 私の息子なの。Your son.私がメビウスに来て2年だからもう4歳になるわ。私18歳で妊娠しちゃったシングルマザーで。あー、でん、so she's like 22。昼はスーパー、夜は母がやってるスナックの手伝い。毎日そんな生活してたらなんだか疲れちゃって。自由だった高校生の頃に戻りたい。誰かに助けてほしいなんて思ってた時に、たまたま店の有線でミューの歌を聴いて、気づいたらここにいたの。しばらくは自分が母親だってこともすっかり忘れて遊びほうけてた。でもここが現実じゃないって気づいてパニックになった時、目の前に突然ミューが現れて、タックンの面倒は母が見てくれてるって知らされたわ。だからずっとここにいても大丈夫だよって。Yeah, that ain't right. That ain't right at all. 全然大丈夫じゃないわよ。母を軽蔑してたくせに、母が助けてくれなかったらタックンを死なせるところだったのよ。私って最低の女でしょ。It ain't your fault that you ended up here, though.No, I'm not saying that. 部長って本当容赦ない。分かってるよ、そんなこと。悲劇のヒロインぶって泣いてても罪が軽くなるわけじゃないものね。でも泣くと落ち着くでしょ。そうね、なんだか頭がすっきりしたわ。今ならストーカーの正体も思い出せるかな。現実の知り合いなのは確かみたいだけど。
正体分かったかも。Oh, alright, this is getting juicy. So I had the impression that he was the only adult here in this group, and everybody else was just high schoolers. But no, y'all two just confirmed to me that everybody here must be old. Not everybody, but everybody here gotta be older. You gotta be 22. Ayana's 27. You got a kid. It's getting kind of deep now. This is getting deep, bro. I think I'll stop it here for right now. I need to go eat. Take me a little nappy nap, too. I'll be back. Probably not with this. Maybe Sly Cooper. Maybe more DVD. Maybe more Amnesia. Maybe starting Darksiders. I don't know. I'll be back though. Thank y'all for coming through. Appreciate it. Good stream. I was really invested in those stories. But I'll see y'all in a little bit, man. Yeah.